こんにちは、こんばんは。N1 チャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回の企画は前回組み上げたモンキーですね。こちらの方でちょっと動画を出していきたいんですが、N1 チャンネルいつも見てる方だったらわかると思うんですが、マフラー、いつも通り、直感の状態とサイレンサーが入ってる状態ですね。こちらで音質のチェックをですね、ちょっとしていきたいと思います。で、今回こちらのモンキーに入ってるマフラーがプリティレーシング製のマフラーになりまして、動画だと吸ったり吸わなかったりなんですが、今回マフラー外した状態で、どのぐらい吸い込むのかとかちょっとチェックしていきたいと思うので、早速やっていきたいと思います。